こんにちは。今人気のプログラミング言語、そう聞かれると Python と答える人は結構いるのではないでしょうか。実際に私のチャンネルでも Python 関係の動画はよく再生されています。実はその Python を使ってスマホアプリを作ることができるのです。 Kibi というフレームワークを使って Python で記述したプログラムを KibiiOS というライブラリーでビルドすることによって iPhone 上でネイティブアプリとして起動させることができます。もちろんアプリストアに公開することも可能です。今回は KibiiOS を使って Python で iOS アプリを作ってみます。よかったら最後までご覧ください。まずは Kibi について簡単に説明しておきます。 Kibi は Python の GUI フレームワークの一つであり、 Kibi で作られたアプリはデスクトップ、Android、iOS、 さらに Raspberry Pi でも同一コードで動作するとのことです。いわゆるクロスプラットフォームですね。Kibi に関しては日本語に翻訳されたドキュメントページもありますが、更新が止まっているので本家の英語サイトを参照するようにしてください。とりあえずボタンを押すとダイアログが表示されるだけの非常に単純なアプリを Kibi で作ったので、これを KibiiOS を使って iOS 用アプリとしてビルドしてみます。なお今回は Kibi 自体の使い方は解説しませんのでよろしくお願いします。では早速始めていきましょう。テスト環境はこのようになっています。作業用のフォルダを作成し、ターミナルでそのフォルダへ移動します。次に KibiiOS のライブラリをインストールするのですが、 KibiiOS の GitHub のページでは Python の仮想環境を用意してそこにインストールすることを強く勧められているので、まずは venv で Python の仮想環境を作成します。次のようなコマンドで仮想環境を作成実行することができます。なお venv 自体は Python3 系では標準でバンドルされているのでインストールする必要はありません。仮想環境が用意できたので必要なものをインストールしていきます。まずは KibiiOS をインストールします。公式ドキュメントの手順では依存パッケージなどを先にインストールしてから KibiiOS をインストールしていますが、この動画のように先に KibiiOS をインストールしても問題ありませんでした。次に X コードのコマンドラインツールをインストールします。私の環境ではすでにインストール済みだったので画面上ではエラーとなっています。依存関係のパッケージをインストールします。再装も必要なのでインストールします。これで必要なものは一通りインストールできました。では Python 関係のモジュールを iOS で動くようにビルドします。ターミナルでこのようなコマンドを入力することで Python 関係のモジュールを iOS 用にビルドできます。 iOS 用にビルドできる Python 関係のモジュールはこのリストに表示されているものとなっています。今回は Python と Kibi 以外は使用していないので、Python と Kibi だけをビルドすれば OK です。Python 関係のモジュールをビルドするプロセスは非常に時間がかかります。なので、コマンドを走らせた後はしばらく休憩を取りましょう。ちなみに私の環境では17分ほどかかりました。Python 関係のモジュールのビルドが完了したので、冒頭で見せたダイアログを表示するだけのアプリのソースコードが入っているフォルダを作業フォルダへ移動させます。ソースコードのファイル名が main.py になっていることを確認してください。では KibiiOS を使って X コードのプロジェクトを作成します。プロジェクト作成のコマンドはこのようになっています。実行してみましょう。作成したプロジェクト名の語尾に iOS と付いたフォルダが生成されました。
中身を見てみると X コードのプロジェクトファイルが入っているので開きます。シミュレーターでアプリを起動してみます。ボタンを押すとダイアログが表示されるだけのアプリが iOS アプリとして起動できました。ソースコードを変更すると きちんとアプリにも変更が反映されています。ダイアログを表示するアプリだけだとどういったアプリが作れるのか分かりにくいので、 Kibi の GitHub のページで公開されているタッチトレーサーというデモアプリのソースコードをダウンロードして iOS 用にビルドしてみます。先ほどと同じようにソースコードが入ったフォルダを作業フォルダへ移動させ iOS 用にビルドします。X コードプロジェクトが作成されたので、シミュレーターでアプリを起動してみましょう。名前の通り、画面をタップしたところの情報が表示されるアプリのようです。今回は Python の GUI フレームワークの一つである Kibi で作られたアプリを Kibi iOS を使って iOS 用にビルドし起動してみました。事前準備が結構めんどくさいですが、一度 Python モジュールを iOS 用にビルドしておけばツールチェーンクリエイトで X コードプロジェクトを作成するだけですので、興味がある方は Kibi のデモアプリをダウンロードして試してみてください。ただしカメラを使うアプリなどは実機でないと起動できないのと、インフォプリストにプライバシー、カメラユーセージディスクリプションを追記しないとエラーで起動しない点だけは注意してください。Kibi による UI 作成は KV ランゲージと呼ばれる独自言語でも作成することができたりで、ちょっと癖がありますが、ドキュメントなどをじっくり読んでいけば問題ないと思います。公式サイトには Kibi で作られたアプリの紹介がありますので、どんな感じのアプリが作れるか参考になると思います。ただ、Python という処理速度が速くない言語のため、あんまり凝ったアプリを作るのはきつそうだと思いました。また、iOS 用にビルドできる Python モジュールが限られているのもきついです。ここに表示されている以外のモジュールを使いたい場合は、レシピという iOS 用にビルドするための設計図のようなものを自分で書く必要がありますので、なかなかハードルが高いです。さらに、クロスプラットフォーム開発ができる他のフレームワークと比べると視野が圧倒的に小さいです。なので個人的にはあえて Kibi でクロスプラットフォーム開発をする理由はないかなと思いました。ただ Python を完全にマスターしたような人にとっては他のプログラミング言語よりもサクッと簡単にスマホアプリを作れるのかもしれませんね。今回の動画は以上です。この動画が面白かった、役に立ったと思ったならいいねボタン、さらにチャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。